今回のアンブレラは私たちがやってればよかったな。ほらほら、今回なら面と向かってんよお前。ほら一旦そろそろボス集めて話すか。つぶすちょる、ちょる、集まってる集まってる、めっちゃ集まってる。へいへいへい、カジノカジノカジノ。いや歪みじゃないって。てか右の扉開かないのって歪みじゃないんだこれ。あのいや、そもそもオイルリグね、やりながらね、え、これってもう一回やり直しになったらチンチロできるんかいこれ。やり直しにならない。いやてかもうそもそもやり直しにならない。ね、リセットできんからな。え、今日できないってことかい。じゃあ今日できないですね。週1回の？ああ、やりたかったんだけどな。やりたかったぜ、マジで。まあ、一旦帰るえか。お前らは。6個かかって入れないんですね。お前らは取れてねえからな。でもなんか壊れた感じがあるもんね。ああ、どうせやできないなら、私たちがやってればよかったな。オイルリング、ナイス、そろか。カジノ終わったんですよね。分かってる分かってる。分かってる分かってる分かってる。分かってる分かってる。お前なんか文句ありげだな。はい、コミュニケーションエラーなんて。おめえだよ。はい、おらろおら、はい、なんでですか。おい、また戦争か。文句あるなら面と向かってんよお前。おら、なんでですか。ないんだね。じゃあ、はい、だって二つ撮りしてるのそっちじゃないですか。あ、クソさんから何も話聞いてないの。俺なんでもいいよ。俺はコミュニケーションエラーって聞いてるよ。でも俺はそうやって伝えてる。まあでもコミュニケーションエラーって後から何でも言えるからね。怒らないんだね。あんは怒らないんだな、コミュニケーションエラーが。じゃあ起きたとき楽しみだな、お前らな。まあこの…これでは起きない。だいぶふてこいぞ。ブチギレ。嘘ですね、あれは全部。ブチギレ。全部嘘ですね、あれは。ブチギレだい。勝負さんも、勝負さんもめっちゃ怒ってたぞ今。いやでも普通に2回目だしな。そうなんよ。これが1回だったらまだ話し合いをつあると思うけど、うん、なんであんな喧嘩腰なんだい。バグライトチェルさどんどん仕掛けやすぜ。もえ、普通にさツイートしよう、水汲みなうってツイートしよう、ついたら。ただまずあれだわ、煽りたいんだったら X でカジノって安全になりましたかって聞いた方がいいと思う。やばすぎ。今多分だってカジノ公式で今カジノ閉鎖起きてるから、カジノ近づかないでくださいっていうツイートだった後、もう大丈夫ですってなってないから。これリプリプで、でもわしさっきあそこに行った。やったったー。やばい。え、これアイリス。これアイリス。おい、ちゃめ、ゆうちゃんが反応してるぞ。はい、これ糸組んでくれました。これワンチャン、わちしとゆきお、ゆきおじゃねえ、わきお、今から今から拉致られます。話でしょ。え、始まってる。何が。はい、起きたって。今もう今多分アドシャンクギス。はい、先手打たれた。いや、今軽く説明したら電話かかってきた。チンチロとかしたわけじゃなく、お互いにとか並んでたわけじゃなく、誰かが来たわけとかでもなく、そのまままあ取れちゃったんですよ。リグがカジノの方が多分タイミング的に後なんかな。他並んでなくて取れちゃって、まあまあでもしゃあない取れたから、まあやらないのはやらないので、なんか他やりたかったとこでやらないんだったらどうこうみたいになるし、やるかみたいな感じになり、まあ、やるだけやってカジノ待機してたんですけど、ニコ持ちと、まあ、歪んだんだったらその再度そのリセット入ったんだったらチンチロできるやろみたいなっていう感じだったんで、まあまあそれでもいいかなと思ったんですけど、一旦リセットがないんで、再チンチロとかはなく、今日のカジノはないですっていう話だけ、報告に。ああ、報告にね。そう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 。それ、うん、まあ一旦ちょっと部下にも話を聞いて、うん、でその話をまた折り返し電話するかもしれないですわ。ああ、了解です。あ、でもカジノはもう ないっすよ。ないんですね。あ、はい、リセットないんで。一旦失礼します。これシャンクルやりたがりです。はい、お疲れ様です。今ボスが、これ俺らに言われたから言ってるだけだよ。じゃあ代表していますけど、はい、まず話を戻すと、車を収めたら戻ります。アイリスがオイルリグとカジノをキープしました。はい、はい、爆破してオイルリグ行ってました。でもうそれは完全にそう、完全にやってるなってなってて、でこの前の喧嘩の理由がそれじゃないですか。両方キープして両方やるなんて欲張りじゃないかみたいな。1日に1回しかできないカジノね。で相手の言い分としてはコミュニケーションエラーって言うんですよ。でただ、はい、ただ合わないところが何箇所かあるんですよ。
カジノってそもそもテルミットを3つ置かないと爆破できないじゃないですか。そうね。で、カジノができるっていう時って大体みんなに無線入れるじゃないですか。うん、カジノできるみたいな、はいはい、で、その時に返答でオイルリグを受注してるんであれば止まるじゃないですか、テルミット1個ぐらいで、うん、なのに止まらずに進行するのはどういうことっていう。そうなんだよ、リグ分なんですよ。リグ取れたら絶対リグ取れたって言って止まるはずなんだよ、カジノは。間違いない、はいはい、テルミット3つも使うなら、まあちょっと一旦そろそろボス集めて話すか。よっしゃーよっしゃーよっしゃー。一旦ちょっと多すぎるか。よしよしよし。え、勝負さんいんの？います。勝負さんいんのに、はい、アドミゲさんが今電話かけてきたの。はい、そういうことです。勝負がかけてこずに、はい、潰す。もうあるね。行ったりましょう、ボス。どっちも取っちゃったからごめんなさいで、片方やめるんじゃなくて両方やるっていうスタンスなんだ。そう、しかもとりあえずとりあえずそうなんだ、とりあえずリグをもう処理しちゃおうみたいな。10時からボス会議だから来たいやつは、はい、行きます。行きます。絶対に絶対に参加します。じゃあ以上で大丈夫です。集まりましたかね。ということで、ちょっと今日はギャングのミッションについてちょっと話し合いをしたくて集まってもらったんですが、今日ちょっとうちとアイリスがカジノヘイストでちょっと揉めまして、このミッションについてギャング間ですり合わせをするか、それともこのままでいってバチバチにしたいのか、ちょっと皆さんの意見を知りたくて、各ギャングのミッションに対してのあれを教えてほしい感じで集まってもらってます。一応今日あったことを知らない人もいると思うんで説明したいんですけど、まあ、私も言うて当事者ではないので、まあ、じゃあ当事者の僕から。そうですね、今日あったことなんですけど、端的に言えばリーグと、カジノうちが伝達ミスで同時に取ってしまいました。で、リーグを急いで終わらせて40分後にカジノをやろうとしたところ、カジノの右のメインのドアが開かなくてできなくなってしまいました。で、まあ、他のギャングとかもやりたいであろう、その2週間1週間に2回しかできないものをちょっと潰してしまったっていう話ですね。で、このまあアンブレラとしてはギャングも増えてきてミッションもなかなか取れない状況っていうのがあると思うんですよ。だから他のギャングが2個以上ストックしてるっていう状況に不満を抱いてまして、他のギャング的にはどういう感じなんですかね。ちょっとノーリミットとしてはを取ったらまあ取らないでいいとは思うんですけど、人数が多いところって2つ同時にできるじゃないですか、うん、はいはい、あ、確かに確かに。どうしますか。いや、その2つできるならいいと思うんですけど、そのキープが、はい、まあ、キープした状態でっていうのが今回問題、気に食わないんですよね。モズどうですか。うち、そうね、黒でも黒で共存してこの町に住んでるわけでしょ。うん、だからまあうちらとしてはやらないから、そういう風にやったことはほぼないんじゃないかな。夏目はどうですか。コンセルジュもやらないですね。一つの犯罪終わってまた受注みたいな感じですね、うん、そもそもそのなんだろう、この集まってなんで話してるかっていうと、まあいろいろこの話し合いをしてない状態で、まあ、ルールってないじゃないですか、ミッションにおいて。だからこういろんなルールがちょいちょい出てきてると思うんですけど、だからここですり合わせをしたいのか別にしなくていいんじゃないのかっていう、どっちにしたいですかっていう話です。オールイン的にはどうなんです。正直どうでもいいかな。どうでもいい。あのままでもいいしかもっすね。今のままでもいい、だからルールはいらん派、うん、だからアイリスも今日ここでオールインみたいに、うちは関係ねえからやりたいようにやらせてもらおうって言ってくれたら、別にそこで勝ち合った時にあの戦争になるんで、それキープしたいんだったらそうした方がいいと思いますけどね、私は。そもそも、まあ、キープ別にしたいわけじゃなくて、他のギャングとかもキープしてるだったら、まあ、うちらもキープしなきゃいけないけど、他のギャングが別にキープしないっていうのがあれば、僕らもキープはしないんです。他のギャングがキープするって言いますけど、うちキープしてないですし、どこがキープしてたんですか。じゃあ多分確認で聞きたいんですけど、アンブレラさんとやり合った後も、うん、あの並んでなかったらやっていいやろっていう認識でやってたんですよね。なんで今日だけオペレーション。違う、アンブレラと揉める前の話です。前で、でそこからはキープはしないっていう方針だったんですか。はい、もう今しないです、はい、じゃあ待って待って、キープをしないって方針だったら今回のようなことって起こりえなくないですか。今回は最初に言った通りに伝達ミスで取れちゃったっていう、うん、だからやべえ急いやべえってなって急いでやって、はい、あの急いで向かったんですよ。したら歪んでたって話。そう、そのやべえってなってるのに、じゃあなんでうちの部下に切れてるんですか。ブチ切れられたって。何ブチ切れられてる。それはないです、その事実は。ちなみに誰ですか。チャルロスと脇をちょっと、はい、
あの、はい、真ん中行って、はい、何があったかちょっと説明してくれる？はい、失礼します。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。2つ取ってるって聞いたんです、私たちは。じゃあカジノやってるかどうか確認しに行こうぜってなったんだい。で、確認しに行ったらカジノヘイストがの扉が閉まっててできなくなってたんだよね。で、そこで、アイリスの人たちが来てできなくなってるよみたいなことを言ったんだよ。で、キープしてどうせできなくなるぐらいならわちひたちやりたかったなみたいな感じのことを言ったんだよ。そしたらあのちょっと、はい、再現して、はい、どチャルバグ入っちゃうよな。はい、カジノがチャルやった方がええんちゃうんか。いきます。あー、カジノやりたかったんやな。いや、まあ、うん、いやでもどうせそっち取れてないからできなかったけどね。誰ですか、それチャルは今。俺です。俺です。あ、ハンさん。ゲスです、それ。そう、ハンさん。そう、それで、わち、そう、それでわちが、ちょっとイラってきて、で、もう一回、ああ、わちしたちができたらな、みたいなことを言ったら、おい、お前、言いたげそうだな。でも、おい、こら、降りてこいよ。面と向かって言えよ。って言われました。俺に。はい。そう言ったんですね、ハンさん。じゃあ言いました、ね、あ、言いました、言いました。はい、だいぶなんかぐちぐちだいぶ、うん、あの俺に聞こえるように変えていったんで、うん、文句あるなら面と向かっていいや、いいじゃないですか。しかもそっちに今回正義があるって思っ、まあまあまあ、それは黙っといて、まあ自分が正しいと思ってるのは俺にそのまま言えばいいじゃないですか。そんななんか聞こえるように変えらずにしょっぱいなと思って、うん、まずもうその前に言ったんだよね、うん、まあ言ってますけどね。まあ、でも三つはそっちだからな。はい、てか伝達ミスってアンダーボスに伝達ミスになるようなもんなんですか。だってアドミゲスってあったか知りたいですよね。うん、アドミゲスとアンダーボスでしょ。何が聞きたいの。どういう伝達ミスだったんですか。言ってなかったのか、爆発します、リグ取りますぐらいの感じだったのか。爆発させてリグが取れてたっていう情報が入ったんですよ。あ、そこはもうお互いに知らなかったっていうことなんですね。はいはい、あのカジノ取れそうだぞっていう報告もじゃなかったんですね、内部では。カジノ取れる、バーって無線入って、おー、じゃあ爆破させよう、で無線入って爆破した時に、あ、ちょっと待って、リグ取れてしまってるって、あ、マジか、やっちまったんだ、どうしようみたいな状況です。アンブレラ、正義はアンブレラにあるから、今のアドミゲスのそのグチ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 っていうのは違うんじゃないか、組織として決めたことなんじゃないですか。じゃあ要するに、あ、何言われても、うん、あ、はい、そうですね、すいませんってヘリクタっとけばいいって感じ。まあミスしてるってことよね。そうですね、別に別にあのハンダルじゃないですよ、勝負さんも言ってますからね。俺が、ね、それは、はい、ちょっと待って、そう、勝負さん忘れたんですか。あなた、あの、ま、チャルとかワガに対してドラガミしてくんなよって言いましたよね。はいはい、それはその前にごめんなって謝ったよね、まず。そもそもあの無線動向が嘘だろうみたいなことを言ってきたから、いや、そんなダルガミせんでよって言っただけで。いや、そのダルガミせんでよじゃないですよ、もうちゃんと切れてましたよね。切れてないでしょ。あ、そうですか。じゃあそれは分かりました、あなたのさじ加減なんで分かりませんけど。うん、わちは詰められましたへ。はい、分かります、思います。そんな感じでことが起きました。以上です。っていうことがあったんですよ。ほう、何の話だっけ。あの、切れられた切れられてないの話。うん、だからそういう、まあ、ちょる、なんだ、決め事を作るんであれば、ちょる、ちょる、なんか大丈夫かな。逆側行けるよ、逆側。ありがとう。机になるとこだった。確認のため一つ伺いしたいんですけど、はい、今してる話し合いって、要はその、はい、こういう揉めた時に揉めないようにするためにルールを設けておくか、それとも揉めたらもうおのおのバチバチやるなりするかっていうところで話し合ってるっていう認識で大丈夫ですか。そうですね、そもそもキープするかしないかっていう話じゃなくて、ルールを設けるか否かっていう部分の話し合いですよね。そうです、そうです。今でも正直チンチロとかで決めてるじゃないですか。うんうんうん、別にあそこ殺し合って奪い取ってもいいと思うんですよ、私は。あのミッションやってる最中に襲ってもいいと思うんです、正直。ギャングですし。そうです、ね、マジでいいっす、うん、いいっすよね。やりましょう、それで。ずっと停滞してるじゃないですか、ギャングも。よくわかんないなっていうのがありまして。マジどうしたいんかなって。やばい、バチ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 、オールインはバチバチしたい。バチバチ、まあ、でもここで、じゃあバチバチできないギャングもいると思うんですよ。まあ例えばマックさんのところとかね、うん、そうなった時に、じゃあバチバチになっちゃったらミッションが取れないと。でも武闘派のギャングからしたらそんなの知ったことじゃないですもんね。どんまい。どんまい。ルールを決めなくてもやってるという印象だから、私からしたら。
その空気、空気を読むっていう風なところで言うと、我々はそう読んできたっていう感じだから、他の組織もそう読んでいたっていう認識ですよね。でもバンさんはその受注の争いがあった場合参加するんですか、うん、しないんですか。全くしないってなったら面白くないかなとは思いますね。なんかそういうのもまた一つなのかなっていうふうに思いますね。これからの方針として多分この4団体は多分チンチラとかすると思うんですよ。もちろんだからチンチロとかやりますよ。決め方は今までと同じ、変わらずってことだね、今までと変わらずです、うん、シンプルにキープをするつもりもないしっていう感じです。これはオールインさんはじゃあちょっと確認したいんですけど、はい、合同あるじゃないですか。例えば、アンブさんが、なんだっけアーティーやりましたと、でその間にグッバイさんがアーティーじゃない、ユニオン取れたとしましょう、合同になって、あじゃあいいですよって、これ言っちゃえばほぼキープじゃないですか。それはどうなの？それはキープじゃないですよ。だって 2組織の各々の回数を使ってるわけですから。あ、じゃあ、あの、アンブさんが終わるまで、グッバイさんが待ってて、それ終わってから行っても、それは別に大丈夫だよねっていう話、いいですか？うん、それ別に一緒じゃないです。うちがその合同しようが、しなかろうが。いや、今までの感じで行く、今までの感じで行くんだったとしたら、その合同にチンチロ2ギャングで参加されるのはちょっとどうなのかなっていうのもあるんですけど。合同に2ギャング参加するの、まあ、要するに、じゃあ、あの、ユニオン合同でやりますと。じゃあ、アンさんとノリミさんでやりますと。うん、アンさんとノリミさんが両方並んでて、要するにチャレンジ権が2回やると。うん。それは尺なのでやめてほしいなって感じですね。何が尺なんですかね。合同するにしても、うん、チンチロの参加権は1回でよくないですか。どうなんですか。どっちかの組織が取れたら合同しましょうっていう話でしょ、そもそも。これユニオンとかだったらまあまあまだいいんですけど、カジノとかパシやってくると、まあ、1団体でオールインとかもできるじゃないですか。基本その合同できてる組が基本有利になっちゃうじゃないですか、パシとかカジノ。だったら合同したらいいじゃないですかってなっちゃうの。それ関係値でしょ、お互いの組織の、うん、合同賛成派なら関係値もあるし、だってそもそもじゃあうちとじゃあノーリミアンブレラで3組織でやるじゃん、そしたら他の大型に行きやすくなるんだから、うん、別にそれは問題じゃなくないですか。稼ぎも減るでやんすからね、うん、合同でやる。だからまあデメリットも生じてるから別に私はそれはいいんじゃないかなって思うね。あ、まあ大丈夫です。なんで1団体で2つ取ってるのになんでその意見が言えるんだよ。合同を今後するかどうかっていうのは、うん、僕のミッションのルールを設けるか設けないかっていう争点において全く関係がないところだと思うんですけど、はい、それはまた後々に話してもらって元の話を進めませんか。元の話はもう終わりじゃないですか。その設けない方で大丈夫なんですか。今まで通りっていうことでいいんですよね。皆さん折り身としては今まで通りの感じでやろうと思いますんで。ユイシも同じくです。コンセルジュさんも同じ感じですか。はい、同じ感じです。モズさん、アイリスさんも同じ感じですか。同じです。で、アンブレラさんもそんな感じですか。今まで通り。はい、了解です。了解です、ありがとうございます。了解です。はい、ありがとうございました。はい、お時間ありがとうございます。ありがとうございます。出た、アイリスさんまだ話があるな。そうですね、今回の件ですよね。はい、今回の件で、まあ、お前明確に、まあ、煽ったんだよな、アドミ煽ったんだよ。先に喧嘩をしに来たのもこうですからね、そりゃ。うん、先に喧嘩越しに来たって言うけど、先にルールというか、まあ、あのね、やっちゃダメだろうっていうことをやったのはそっちでしょ、そもそも。ちょっとあの、情報伝達がちょっと不備があって、うん、ちょっと僕分かってなかったから一回確認したいんですけど、うん、前回あの喧嘩したじゃないですか。あの後になんかその取り決めってしたんですか。その最後に締めでそうなりませんでした。いや、俺起きてなかったんです。あ、そっか、いなかったのか。ちょっと寝ちゃったんで、ちょっと知らなくて今。最後の締めでそうなったんですよ。なるほど、だったらうちが悪いですね、完全に。はい。はいはいはい。あ、そういう約束をしてたんだ。だから、うちは約束を破ったんだ。そうですよ。なるほど。コミュニケーションぐらいですね、それも。なるほどな。ちょっと一瞬話していいですか。はい、どうぞどうぞ。なったよね、そういう話。はい、もうなってますね。なった。締めで。なったんだよな。なったし、それで喧嘩したい。で、わっちが一番ムカつくのは、取った時点で連絡が入ってれば、そうミスってわかるんだけど、そうなんだよ。何時間後も後にやばくなってから電話してるのがマジで本当になんかそうムカつくというかガチでギャングかなって思っちゃった。いや、うちは本当に悪くないんだよ。悪くないですよ。いや、悪くないよ。いや、でも鬼詰められたよ、わちは。いや、なんかたぶんね、うさん、うさん、はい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 、あっちの認識ミスで今回完全こっちが悪いんで、はい、詫び入れさせてください。詫び入れ、はい、わかりました。どういう風に。今回、うちが悪いんで、はい、2億払います。いいですか、チャルと、脇尾が当事者だから、そこで。あ、ボスがよければ。はい。私は大丈夫ですけど。はい、じゃあ大丈夫です。いや、はい、確かに。今回のことはなかったことで。すいません。はい。あー、イライラした。
それだけなんですか。いやまあでもワチは気持ちいいね。なんかみんなにヤバいやつみたいな印象つけれて、こいつら喧嘩なんか誰かとするともっとダルくなるぞ。そうワキオがいるならそんな珍しいやつ。それからはあれですよ、バカやろ。